皆さん、こんにちは。 AKB48 チーム8です。新州夢街道フェスタ2014やってきました。 AKB48 チーム8は47名のメンバーがいます。今日はその中から中部エリア、関西エリア、関東エリア、九州エリアから選抜の15名で皆さんに会いに来ました。イエーイ。1曲目の会いたかったをお聞きいただきました。さて早速ですが、15名のメンバーの自己紹介をさせてください。まずは地元長野県代表の私から。口から生まれたようなおしゃべりさん、その名ももえりん。はい、長野県代表の17歳高校2年生のもえりんこと近藤もえりです。今日は皆さん来ていただきありがとうございます。最後まで楽しんでいってください。はい、ナチュラルナチュラル、ありがとうございます。長野県のちょっとした愛知県から来ました、高校2年生17歳夏こと藤村夏希です。今日はよろしくお願いします。イエーイ。私の名前覚えてくれ。にゃんにゃん。ありがとうございます。イエーイ。にゃんにゃん。はい、みんな私をミルフィーユ。千葉県から来ました、吉川七瀬15歳です。よろしくお願いします。イエーイ。ラリルレランリー、ありがとうございます。2002年生まれの3月30日生まれ、12歳の最年少の宮津トリアです。今日はよろしくお願いします。イエーイ。はい、皆さんこんにちは。いきなりですがクイズ、私のお父さんの名前はなんだ。なに。正解は長野県って言います。私のお父さんの名前は長野県だけど、私はたこ焼きやお好み焼きで有名な大阪府から来ました、長野セリカ13歳です。セリカって呼んでください。お願いします。はい、私の大好きな京都府の清水寺から来ました。嘘やろ。本物です。はい、清水寺が大好きな19歳、名前に尾が3つ、太田奈緒です。
一生懸命笑顔を負けへんように頑張りますので応援よろしくお願いします。はい、兵庫県から来ました山田七海15歳です。自分らしく頑張りたいと思います。よろしくお願いします。はい、せーの、イルカと言ったらイルカ、ルーカと言ったらイルカ、みかんと梅干しの産地岡山県から来ました13歳の山本ルカです。今日は本番前に牛タンとぐるぐるウインナーといちご大福を食べたので元気もりもりです。よよよよよ、よろしくね。はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？青黄色、水色、やっぱり桃色。ありがとうございます。ぜひ好きな色は桃色になってほしいです。よろしくお願いします。奈良県から来ました桃太郎こと大西桃香、高校2年生の16歳です。よろしくお願いします。はい、声がする方注目してください。ちっちゃいけど見えてますか？どこ？ここやで。体はちっちゃいけれどでっかい琵琶湖のある滋賀県から来ました。菜の花のようにいっぱい笑顔を咲かしたい花咲な12歳、よろしくお願いします。イエーイ。あまちゃん、ちっちゃいね。これで15名全員の自己紹介が終わりました。皆さん、私たち AKB48 チーム8の顔と名前を覚えていただけたら嬉しいです。頑張ります。続いて聴いていただく曲は